今回は吉川英治の名言10選1をお届けします。およそ自分ほど苦労したものはありませんなどと自ら言える人の苦労と称するものなどは実中の10までが本当の苦労であった試しはない。いいじゃないか、5年道草を食ったら5年遅く生まれてきたと思うのだ。楽しまずして何の人生ぞや。晴れた日は晴れを愛し、雨の日は雨を愛す。楽しみあるところに楽しみ、楽しみなきところに楽しむ。戒めなければならないのは味方同士の猜疑である。味方の中に知らず知らず敵を作ってしまう心なき技である。災いはいつも幸福の仮面をかぶって待っている。勝つは負ける日の初め、負けるはやがて勝つ日の初め。人間とは一日中に何百遍も菩薩となり悪魔となり絶え間なく変化している。登山の目標は山頂と決まっている。しかし人生の面白さはその山頂にはなく、かえって逆境の山の中腹にある。行き詰まりは展開の一歩である。今回は吉川英治の名言10選1をお届けしました。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。チャンネル登録、コメント、いいねをいただきますと今後の励みになります。